アイテム番号 SCP-552JP。 オブジェクトクラスセーフ。特別収容プロトコル SCP-552JP はサイト8181内の非武器見物収容ロッカーに保管されます。その際、非等高性の布を用いて SCP-552JP を包み、梱包用の紐で30以上に縛ります。また実験で SCP-552JP を持ち出す際、職員には隙間のないゴーグルの着用が義務付けられます。説明。 SCP-552JP は FRP 製の鏡像型マネキンです。全身を白い塗料で着色され、頭部はデフォルメされており、全体的に無性別を意図したデザインとなっています。底部に、社のブランドマークと社名があり、1987年に、社によって同型の製品が製造された記録があります。成分や一般的な物理特性に他の FRP 製品との差は見られませんでした。SCP-552JP の特異性は、被験者SCP-552JP、1に指定閉じが SCP-552JP を直接視認した際に起こります。SCP-552JP、1は SCP-552JP を視認した際、古くからの異性の友人 SCP-552JP、A として認識し会話を始めます。現在まで SCP-552JP、A の実在は確認されていません。会話の内容は毎回違いますが、最後に必ず再会の約束を取り付け、その後、数日間隔で定期的に SCP-552JP との面会を行います。この状態に至った SCP-552JP を第1段階に指定します。この時点で SCP-552JP は第1段階の SCP-552JP、1以外に対する特異性を失い、それ以外の人間からはマネキンとして認識されます。SCP-552JP-1 の観察から SCP-552JP-A との会話には強い多幸感と中毒性が伴うと推定されています。SCP-552JP への暴露を数回言った段階で、SCP-552JP-1 と SCP-552JP-A は恋人の関係になります。この間、様々な記憶が捏造されており、行楽施設へデートに行ったなどの証言が得られていますが、そのような行動は実際には行っておりません。第1段階での影響は B クラス記憶処理にて取り除くことができますが、SCP-552JP-A という友人がいる認識を取り除くことはできませんでした。さらに半年以上の期間が経過した時点で SCP-552JP-1 と SCP-552JP-A の関係は同性または結婚相手となり、SCP-552JP-1 はほとんどの場合 SCP-552JP を自宅へと持ち帰り室内に配置します。SCP-552JP-1 に配偶者がいる場合、離婚を申し出るなどの行動を起こし問題になることがあります。これを第2段階と称します。この時点で SCP-552JP-1 はあらゆる記憶処理を受け付けなくなります。SCP-552JP-1 は SCP-552JP を一人の人間として扱い、会話以外では食事を用意する、入浴を共にする、データ削除済み、などの行動が確認されています。SCP-552JP-1 は婚姻届などの書類処理をしないことや SCP-552JP を移動する際には見ないで移動していることなどから、SCP-552JP をマネキンとして認識しなければ矛盾するだろう行動が多々確認されていますが、そのことを疑問に思いません。第2段階に移行してから早くて3ヶ月、遅くとも18ヶ月経過した時点で突如 SCP-552JP-1 は第3段階に移行します。第3段階に至った SCP-552JP-1 は SCP-552JP を SCP-552JP-A として認識しなくなります。そして SCP-552JP-A が見つからないこと、その記録がないこと、様々な記憶の矛盾に対して強い違和感を抱き、その記録や痕跡を探そうと努力を開始します。SCP-552JP は SCP-552JP-1 が第3段階に移行した直後に異常性が完全に回復し初期状態に戻りますが、第3段階に至った SCP-552JP-1 は SCP-552JP からの認識異常を受けず、SCP-552JP に対する認識はマネキンとなり、多くの場合廃棄されることになります。また第2段階に至った SCP-552JP を SCP-552JP-1 から引き離そうとした場合、被験者は強い抵抗を示しますが、平均して2週間 SCP-552JP への暴露を避けることで強制的に第3段階に移行します。
SCP-552-JP-1 は多くの場合重度の抑うつ状態となり、最悪自殺を試みるなど精神異常が確認されていますが、これは突如配偶者を失った時の正常な反応と見られています。第2段階と同様にこの影響は記憶処理で取り除くことができません。保音声記録、SCP-552-JP-45 から内容抜粋。対象 SCP-552-JP-1、2、インタビュアー、博士。不期 SCP-552-JP 回収時、不手際によりエージェント、が暴露。SCP-552-JP-1、2に指定。その後、SCP-552-JP-1、2に内容を秘匿して半年間の経過観察が行われました。第2段階から進行しないと判断。SCP-552-JP を引き離したためインタビュー時点で SCP-552-JP-1、2は第3段階にあります。SCP-552-JP の特異性は秘匿され把握していません。博士やー、エージェント。調子はどうですか？括弧実験を SCP-552-JP-1、2に悟らせないため、エージェント。と呼称します括弧閉じ。SCP-552-JP-1、2お久しぶりです博士。調子は、まあ。あんなことがありましたからね。あまり芳しくはありません。博士奥さんが失踪したと聞いていますよ。SCP-552-JP-1、2A、その通りですよ。愛する人がいなくなることがこんなにも辛いなんて。実は、妻に関していくつか不思議なことがあるんです。聞いていただけますか？未収容のサイップが関わっているかもしれない。博士、私でいいならいくらでも。SCP-552-JP-1、2実は妻が失踪してから、家を整理していて気がついたんですが、彼女の痕跡が見当たらないんです。博士というと、例えばどんなことが？SCP-552-JP-1、2結婚前、妻と一緒に何度か旅行に行きました。その時の写真をアルバムに残していたはずが、妻だけが写っていないんです。それに私は毎日日記を書く癖があるのですが、その中に妻が出てこないんです。それに、誰に聞いても妻のことを誰も覚えていない。博士、なるほど。SCP-552-JP-1、2どんなに探しても彼女との思い出が全然出てこない。でも確かに私は妻と一緒に過ごしていたはずなんです。妻の実家に行きました。幼なじみでしたから住所は確かです。でもそこには別の人が住んでいて、恐ろしいことにその住人も記憶にあるのです。私は記憶処理でもされたのでしょうか？別の何らかの現象に巻き込まれたのでしょうか？教えてください博士。まるでこれが、幸せな記憶。全部が夢だったみたいな。博士エージェント、君は少し休んだ方がいい。顔色が悪いですよ。SCP-552-JP-1、2、信じていただけませんか？博士違いますよ。内容はまとめて財団に提出しましょう。何らかの治療上現象の可能性も十分ありますから。SCP-552-JP-1、2ありがとうございます。終了報告書 SCP-552-JP-1 自身が執筆する日記に SCP-552-JP-A が記されていないことについては、婚姻届などの書類処理をせず、記憶や認識が歪められる特異性に関わっていると考えられています。また、SCP-552-JP-1、2はこの後、表向きは数日間の自宅療養として一時拘束が命じられましたが、異常性はないと判断され現場復帰しました。追記この音声記録の後、博士より SCP-552-JP-1、2に対する記憶処理の申請がありました。
SCP-552JP-1-2 の経過は安定しており、これ以上の進展が望めないことや D クラス職員により代用できること、人道的な措置が必要と認められたことにより、その申請は受理されましたがその効果はありませんでした。また、SCP-552JP-1-2 から SCP-552JP-A の失踪に関するいくつかの申請がありましたが全て却下されています。